鳥は排除された。航空機も気球も。1953年5月4日、アメリカ海軍の写真判読センターが出した報告にそう書いてある。中心にあるのは、前の年の夏にユタ州で撮影された16ミリのカラーフィルム約9メートル。普通に考えられる説明を一つずつ検討して排除するか見込みは低いとしている。同じ報告はこうも書いた。光源であっても反射面であっても、これらの物体は自然現象としても基地の人工物としても同定できない性質のものと見える。そして同じ報告の最後のページ。ここで報告している調査の結果については、提示した見解を裏付ける試みは行われていない。適切な機材、資金、人員が不足していたため、調査は限られたものになった。排除したのも裏付けは取っていないと書いたのも、同じ7ページの報告だ。報告を出したのは、アメリカ海軍写真判読センター。フィルムを一コマずつ見て何が写っているかを判定する海軍の部署だ。ここから先センターと呼ぶのは、この写真判読センターのことだ。5月の報告は、1ページ目で責任の範囲を自分から区切っている。この結果と解析は、当センター評価部の写真測量を担当する部門が行ったものであり、海軍省並びに当センターの公式な見解を必ずしも代表するものではない。ここから先、解析グループと呼ぶのはこの部門のことだ。海軍でもセンター全体でもない。5月の報告は、1950年にモンタナで撮られた別のフィルムも扱っている。発端は1952年10月、アメリカ空軍からの依頼だ。フィルムと一緒にそこに映った像についてどんな解析をしてほしいかの指針として質問の一覧が添えられていた。一つ目は、像は光源によるものか反射によるものか。二つ目はどんな種類の物体か。質問は全部で10問。海軍が受け取ったフィルムは乾いて脆く切れやすい状態だった。まず複製が作られた。5コマ以上続けて現れない像は処理の欠陥として外し、物体として解析された像は11個だった。1952年12月5日、そこまでの結果が海軍作戦部長宛てに出される。2通の報告はどちらもこの番号に沿って1つずつ答えていく。12月の報告の3項、コメント。質問の一覧に対応する形でこう書いてある。1つ目、反射光ではなく光源であるように見える。2つ目、どんな種類の物体かを示すものはない。フィルムを感光させるほど強く光る鳥は知られていない。航空機や気球によって生じたものではありえない。12月の報告の最後のページ。6項には未確認飛行物体の映像の解釈は継続中で、解析が完了したら最終報告を作るとある。7項、結論、なし。8項、勧告、なし。これは、この報告が立てた項目の7番と8番だ。項目になしと書くことと、報告が黙っていることは別のことだ。保留と書かれた答えもある。4項、討議。光源だという見方は、フィルムの上で連続して見えていた約90秒と、映された約60度の角度に基づくと書いてある。反射光だとすれば、その90秒の間、60度の角度を横切る間に点滅が起きるはずだとも書いている。反射光だという前提なら航空機や気球もあり得るが、速度の決定によってそれらは排除される。同じ4項には大きさについても書いてある。解析は、これらの像の相対的な大きさを述べられる段階には達していない、とある。2通の報告の間、1953年1月に政府が招いた5人の科学者が UFO の事例と映像を検討している。委員会の報告は、写真判読の側の代表の意見をこう記録している。目撃された物体は、鳥でも気球でも航空機でもなく、60度の弧を通過する間、点滅がなかったので反射ではない。したがって自ら光を放つものだ。委員会の報告は、その人たちをアメリカ海軍写真判読研究所の代表と呼んでいる。今読んでいるセンターと同じものを指すのかどうかは、委員会の報告には書かれていない。その上で委員会の報告は、到達された結論を受け入れることはできなかったと書いている。その理由のいくつかがその後に並べてある。一つ目は、日光の反射でも点滅が必ず起きるわけではないというものだ。半球状の物体なら、60度の弧を横切る間、点滅せずに日光を難なく反射しうる。二つ目は、鳥やポリエチレンの気球が明るい日差しの下でどれだけ光を返すかのデータはなかったと断っている。その上で見かけの動きと大きさと明るさが
鳥を強く示唆すると考えられたというものだ。委員会が短いフィルムを見た後は特にそう考えられた。明るい日差しの下でカモメが強く光を反射するフィルムだ。3つ目は、写真判読の側が述べた円形で青みがかった白という記述だ。その記述も、丸く膨らんだ面での日光の鏡面反射なら予期されるというものだ。反射の輝きが物体の他の部分を覆い隠すからだ。5月の報告は、この委員会の名前もその判定も書いていない。本文7ページに、委員会という語は一度も出てこない。委員会の判定がこの解析グループに届いていたのかどうかは5月の報告には書かれていない。1953年5月4日、同じセンターから次の報告が出た。宛先は、12月が海軍作戦部長、今度は海軍情報部長だ。件名からも一語が消えている。12月は未確認飛行物体の映像の解釈。5月は未確認物体の映像の解釈。理由は報告のどこにも書かれていない。本文の一項にはこうある。この報告は参照 C を置き換え、参照 A の付属7に含まれる質問に答えるために設計された試験手順と方法を示すものである。参照 A の付属7というのは、先ほどの空軍が添えた質問の一覧のことだ。参照 C として挙げられているのは、1952年12月5日付、シリアル0263。原文の1語、サープシード。前の報告を置き換えると書くことだ。置き換えると宣言した相手は、5ヶ月前の自分たちだった。署名は2通とも、L.W. キース。5月の報告も、同じ10問に番号で答えていく。1つ目は、光源か反射か。反射面を正面から見た効果であり得るが、その見込みは低いとされた。もし反射面なら、毎秒16個まで取られた約90秒の間、約60度の角度を横切りながら点滅が起きるはずだった。その点滅は起きていないと5月の報告は書いている。反射面だという前提なら強く光を反射する気球や球体もあり得るが、速度と加速度の計算がこの可能性を排除する。それでも反射面だとすれば、普通には知られていない設計、速度、出力のものになると5月の報告は書く。物体に着せられた速度と加速度は、強く光を反射する面から大気のスクリーンに反射した光によるものであり得るとも書いている。反射面が少し角度を変えるだけで高い加速度に見えるからだ。この可能性も見込みは低いとされた。理由は撮影時に報告された太陽の角度と大気の状態だ。それに明るさは変化していた。その条件なら明るさは一定のままのはずだった。その上で解析グループは多数意見を書いた。これらの像は光源である。それは点滅がないことと明るさの変化を説明する。しかし、速度と加速度の要素は説明しない。光源であっても反射面であっても、これらの物体は自然現象としても、基地の人工物としても、同定できない性質のものと見える。5月の答えの2つ目。どんな種類の物体かという問いには、それを示すものはないとある。ただ、普通には知られていない構造、設計、材料のはずだ。これは、計算された加速度と速度、答えの8が示している。同じ理由で、鳥、航空機、気球は排除される。5つ目の答えが、形と色と大きさだ。形は扁平か円盤状、色は青みがかった白。最大と最小は約30メートルと約5メートル。この大きさは、物体が観測者から約 8km にあるという仮定に基づく、とすぐ次の文が書いている。速度を出すのにも、5月の報告は3つの仮定を置いている。カメラは撮影中固定されていた。物体は光軸に直角に動いていた。そして物体はカメラから約 8km の距離にあった。大きさを出した時と同じこの距離の仮定だ。そのうち直角に動いていたという仮定は誤りであることが明らかだと報告自体が書いている。ただしこの仮定は最小の速度を与えるもので、実際の速度は計算値より大きいとも書いている。5月の報告は距離の仮定についてはこう書いている。物体がカメラから約 8km にあるという仮定は任意のものだ。任意、つまり測定で決めた値ではなく便宜的に置いたということだ。ただし同じ報告はこれより近ければ細部がフィルムに映ったと考えられるとも書いている。加速度もその速度から出ている。最終速度から初速度を引き時間で割ったものだ。
5月の報告がもう一つ扱っているモンタナのフィルムの方には地上の物体が映っていて基準として抑えられた。その分、速度と加速度の決定はより信頼できると考えられるとある。ただしそちらの速度も直角と約 8km という同じ仮定の上で出されている。10番目の答えには否定と肯定が並ぶ。自分の軸の周りで動くとき、互いの位置関係は保たれているか。そういう検出はない。変態のまま波打つとき、位相は揃うか。そういう検出はない。かなり大きな角度で、例えば2コマか3コマの間に90度以上、飛行の向きが急に変わることはあるか。飛行経路の方向にかなり大きな角度での急激な変化が見られる証拠がある。見つからなかったことも見つかったことと同じだけ書き込まれている。5月の報告には手書きの図が添えられている。報告自体はその付属をチャートの2から13と書いている。方眼紙の折れ線と物体の通り道をなぞった線。そのうちの1枚には鋭い角度で折れる線が描かれている。本文は図の一部を番号で名指ししている。答えの3つ目には、これはチャートの 5A と 5B に書いてあるとある。この本部自体は新しく出てきたものではない。同じ文書が空軍のブルーブックの記録をマイクロフィルムに収めたロールにも入っていて、国立公文書館が無料で公開している。結論の段落は民間の団体のサイトに2006年に掲載されている。ただそのロールのうち、公文書館が一つのまとまりとして公開している文書を取った97コマ、そこを見た範囲では図は見当たらない。同じロールの他のまとまりや別の機関にある同じロールは見ていない。図が添えられたままのものが入っているのは、アメリカ国防総省が今年8月7日に公開したリリース05のファイルの方だ。そのファイルには図が14ページ分入っている。5月の報告から十数年後、コロラド大学が空軍の委託で行った研究は、ユタのフィルムについて鳥という説明を有力なものとして扱っている。鳥ではありえないと他の研究者が示さない限り、これらの物体は暫定的に鳥と同定されると書いている。そして、5月の報告の最後のページ。調査の間に明らかになった予備のデータは、機密を扱う資格を持つ天文学と物理学の専門家に示されている。専門家は、ある条件の下でなら自然現象で説明できるという理論をいくつか出した。ただし撮影が行われた時の条件の下では、それができず、これらの物体を人工物と認めることもできなかった。ここで報告している調査の結果については、提示した見解を裏付ける試みは行われていない。適切な機材、資金、人員が不足していたため、調査は限られたものになった。提示した所見のいくつかについては、証明する、あるいは否定するための明らかな試験がある。それを実施することを提案する。そう書いた後、5月の報告はもう一つ書いている。別の依頼サンショーディが、ユタのフィルムの分光速攻の解析を求めているとある。その試験の予備の計画は進行中だ。明らかな試験を実施するというその提案がどうなったのかは、この7ページのどこにも書かれていない。鳥も航空機も気球も排除した解析グループが同じページに書いていたのは、まだやれることが残っているということだった。本チャンネルは、世界各国の政府が公開した機密解除ファイルや公式記録を原文の記述に忠実に紹介していく。これからも世界各地各年代の事案を一件ずつ辿っていく。